今度来るときは酒を何本か持ってきてくれ。軽めにこすってくれ。孤児は汚れ知らずと言うだろう。それより、美酒は持ってきてくれたか。強くなったみたいだな。酒も大量に飲めそうだぜ。水筒巨星。俺は流れるままに身を委ねよう。来いよ、みんな仕事だぞ。疲れたぜ。早く酒を飲みながら肉を食いたい。この瞬間こそ祝杯を掲げねば。酒があれば。早く酒を飲めばすぐ元気になる。お前らに酔える酒を飲ませてやるよ。竹杖と棒合は軽くて馬より優れている。恐るるものなし。美酒で今日が乗ってきたぜ。行くぞ。そぞろに火を知るけ、少しく水に知るけ、加工たるとき彼おのずから美なり。なあ、これは俺の扱い方だ。覚えておけ。戻ったか。俺の作った蜜酒を飲みながらお前の話を聞かせてくれ。おはよう。早起きだな。一緒に散歩でもするか。まだ寝ないのか。だったら外に行かないか。お前と一緒に月が見たい。ありがとうよ。酒の魚にぴったりだ。ありがとう。若の気持ちを受け取るよ。髪が鬱陶しいか。悪いな、手入れは苦手なんだ。もっと気をつけろよ。俺の酒がこぼれないようにな。なんで俺に寄りかかってくる？もしかしてお前酔ってるのか？大丈夫か？顔が赤いぞ。まさか俺のラフシューンをこっそり飲んでないだろうな。あれは酒だぞ。俺たちは四川先生と同じで美味しいものが好きだよな。お前すごいな。ん？お世辞じゃないぞ。俺は性格が子供みたいだって。いいな。子供のように安心できる存在になりたいよ。酒でもお茶でも好きなものを飲めばいい。とにかく俺のそばにいてくれ。先生の友人が、この心安らかなるところ、これ我が業なりと言っていた。だからお前の隣が俺の居場所ってことだな。